昨日午後4時20分ごろ、千早赤坂村の路上で、近くに住む男性が溝に倒れているのを通行人が見つけました。男性は病院に運ばれましたが死亡しました。警察によると、男性の体には牙で突かれたような傷が7カ所以上あり、発見した人が男性に声をかけた際、イノシシに襲われたと話していたということです。出るのは出ます、来てます。今の時期出てくるので少ないと思うんですけどね。警察は男性がイノシシに襲われた可能性があるとみて死因を調べるなど捜査しています。